こんにちは、ロニーブーです。今回ですね、こちら車やオートバイ用のですね LED ライト、補助ライトになります。今回ですね、こちらはですねバングッドさんの方からですねご提供いただきました商品になります。防水になってましてコンパクトです。放熱用のフィンがここについてます。はい、電源取り付け用のアダプターが付属しています。補助ライトとしてですねオートバイの方に今回取り付けてみたいというふうに思います。バングッドさんのご好意によりましてですね、こちらですねシガーソケットをオートバイにつけてますので、シガーソケットから今回電源を取って、そしてこのスイッチですね、付きのシガーソケットなのでつけたり消したりっていうのができるようにですねした状態でですね実際に取り付けて試してみたいというふうに思います。スイッチをですね、入れるとですねきちっとこのようにつきます。もう一度スイッチを切るとこういう風になります。はい、もう一回スイッチ入れます。はい、このようにですねなります。ちょっとねカメラが真ん中にあるんで3つついているようには見えないんですけども、これで、なんていうか前面の下側あたりがですね、明るくなれば補助灯として、十分役立つんじゃないかという風に思います。はい、どうでしょうかね。はい、ヘッドライトと比較するとどうでしょう。結構ね明るいんですよね、これね。とてもね明るくていいんじゃないかなっていうふうに思います。本当はねこれ2個ぐらいあってこう右側につける方がいいのかもしれないですね。はい、値段が安いのでそんなに明るいというほどではないですけども、補助灯としては十分効果的じゃないかなというふうに思います。ぜひですねご興味がある方ですね、バングッドさんのホームページからですねご購入いただければなというふうに思います。そしてこちらの方シガーソケットケーブルですね、こちらもぜひ使いになられてはいかがでしょう。とても便利です。いかがでしたでしょうか。参考になりましたでしょうか。それではまたご覧になってください。さよなら。